あるプーちゃんさ、風邪ひいちゃったみたいなの。だからくしゃみが出そうなの、プーちゃん。くしゃみが出たらとティッシュが欲しくなっちゃうから、あ、くしゃみが出そう。ありがとう。くしゃみ出てティッシュ持ってきてくれた。ありがとう。はい、ありがとう。はい、ちょうだい。ありがとう。ありがとう。ティッシュ持ってきてくれた。ありがとう。